2年近くぶりに、幻冬はまだ掘った穴が埋まっていないことを思い出しました。最新版の週ストーリーでは、幻冬が起動した時サリーのイメージが変動しました。何万枚もスロー再生した後、ついに目の大きい白髪の女の子を手に入れた。そうです。彼女は大災害の時期のナミシスだ。なぜフーちゃんが彼女のことを話したのですか？問題を考えたことはありますか？アナツのストーリーでは、賢者は一体なぜサリーを捕まえたのか。3回目の時空遡った配置では、最も重要なのはサリーを手に入れることです。サリーを得た後、枝の子の計画は順番に始まりました。でも、ストーリーを振り返ってみると、シャゾーがサリーを連れて行って以来、兄弟を探す旅に出ました。白クジラ島で再開改造されたサリー。また船を破って昏睡状態にあったサリーが賢者に連れ去られた。最後に雪山に行って、シャゾーと一緒にサリーを取り戻しました。サリーは生かしてから、ほとんどの時間は昏睡状態です。賢者は何のために彼女を捕まえたのか。完璧な作品を作るためだけなのでしょうか。さらに興味深いのは、改造されたサリーは彼の命令に従わなかっただけではない。一人でアイダの子部隊を選んだ。最後に実行者と手を組んで賢者の分身を切った。これが妥当なのは賢者が自分のために最強の敵を作ったということだ。しかし実際はそうではありません。ジョー・ゼゼ一、ユウイチ代。私はまだ知らない人の声を聞いて、多くの人が私がその機会に近づく限り、それらの声が私の脳の中で鳴り響くだろう。彼らは私を欲しがる。実は夏の頃、サリーやナミシスの重要性を描いています。賢者が必要としてきたのはナミシスの許可だ。時空を遡ってみたい。原子炉や時空エンジンだけでは足りません。これを起動するには許可が必要です。最新のストーリーでは、ブレビルは許可の重要性に言及しました。原能原子炉の時空固定適応性のため、原子炉が初めて起動した時には、グソトスによって活性化される必要がある。しかし彼女はグソトスだけが許可された機能を持っていると思っていた。第9地区のエヴァンズもグソトスに。それ以外の存在には許可能力があることに驚いた。誰がなんだ？このような能力がある。9域に行って調べてみてくださいと急いで9域調査に行かせた。しかしこの過程で、一人いるのに少しも意外ではない。それが賢者だ。アナツ大陸での3回目の時空遡り。彼はナミシーズの許可機能を利用していた。だから彼は失敗した後、サリーが外で活動しているのを放っていた理由は、シャゾーの居場所を知っていた気がする。海底決戦が終わった後、フリガはこう言っていました。ビラだけじゃない。では他にどこがありますか？賢者が持っている情報は私たちよりも多いかもしれない。時間を戻しましょう。ハイガルド幻冬大決戦に戻った時、バルキリが大画面で実行者を挑発していた時、彼女は御社天使から通信を受けた。おい、ついてち、早く来た方がいい。塔の中よりずっと面白いんだよ。イシスはここは塔よりずっと面白いと言った。彼女たちはもう幻冬にいないということです。フレデリカは明らかに4番目のドアをノックアウトした。第4位面敵より大人命令撤退。賢者は彼女たちを撤退させる。アシャを第1面と呼んだとしましょう。ナビラは2番目の面です。9域は第3位の面です。では誰が4位なのかは言うまでもないでしょう。アイダのこの配置は明らかに私たちが思っているよりも遠い。枝の子がなぜ海底決戦を支援したのか逆に押しましょう。海域隊に共同で対処するためだけでなく、さらに重要なのはナミシスが無事に9域に到達できることを確保することです。ハガドが失われた大陸を呼び戻そうとしたとすれば、元能の研究を続けることは一つの極である。ではナミシスは賢者が挿入した闇の一つです。エヴァンズも知らない権限を持った存在だ。でも彼女を知っている人がいます。それがハイガルド本社のスーパーコンピュータグソトスです。サリーの夢の中にナミシスの遭遇が現れたことがある。50年前の大災害の時期に、ナミシスはグソトスに遭遇した。そして大敗して監禁された。このシーンは当時の賢者に気づかれた可能性が高い。だから彼はナミシスの身体を集めた。サリーの完璧な容器が現れるまで待っていました。それともサリー自身が枝の子に育てられた容器だ。彼女が最高の状態になるのを待っているだけだ。ここの疑いは根拠がないわけではない。シャゾーの両親の死に戻ろう。ハガドがシャゾーの父親ハンクを発見したとき、アイダのこの後、ハンクは発砲自殺を選んだ。彼の妻は自殺を選択しました。夫婦は初めから夏さ兄弟を残してどう生きていけばいいのか考えていなかった。これも夏さが親を許さない理由になっています。でも、もし兄弟がアイダの子に小さい頃から育てられた実験体だったら？サリーはナミシスの最高の容器だ。シャゾは爆弾に顔を接続して重傷を負わないことができます。時空乱流に紛失しても記憶を失っただけです。場所を変えても一周の主になることができる。シャゾが枝の子とハガドを憎んでいることを知りたい。以前彼はこの2つの勢力に力を尽くすことはできなかった。親が死んでから、妹を連れて星島避難所に来ました。エージェントが現れるまで、その中で彼も改造を受けたはずがない。しかし彼の実力は常人ではない。それは一つの説明しかありません。サリーを連れてエイダの子を離れる前に、改造を経験しました。兄弟は星島に着いたらマシュから逃げると思っていた。全てが計画の一環に過ぎないとは知らなかった。賢者は星島に人を守らせた。二人の成長を待っている。計画がうまくいけば、彼が助けてくれた私たちがハイガルドの実行者だと知ったとき、
サリーのせいで生かしたんだ。ナツサは枝の子の有力なやり手になる。サリーは改造に失敗したと嘘をつかれる。本物のナミシスになる。しかし白クジラ島の事故はこれを台無しにしました。白クジラ島では一人の人を言わなければなりません。それがフリーガだ。皆さんがイメージしているフリーガは賢者に無条件に服従すべきだ。しかし実際はそうではありません。彼女の個人ファイルには経験紹介があります。大災害の日彼女は家族と昼食を食べていました。突然の災難が全てを台無しにした。瀕死の彼女は賢者に救われた。大災害がフリガの全てを奪ったと言える。彼女も秘密裏に調べています。エヴァンズがいたことを覚えている。大災害を引き起こしたのは誰かがデータを改ざんしたからですか？フリガファイルにも記載されています。それがオペレーター番号968です。彼女はずっと彼の存在を調べていた。当時の大災害の真相も探しています。これらの調査は賢者でさえ知らない。番号968について疑わしいのは2人だけだ。あるいは2つの勢力は。1つはハイガルドの前の最高経営責任者カール。彼はたくましく本来の力を得ようとしている。永遠の命を実現する。彼が改ざんしたらもっとクレイジーな計画のために。もう1人はエイダの息子の狩猟賢者。命が形だけにこだわるとあまりにも船舶すぎるようだ。賢者は永遠の命に執着している。フリガは賢者に忠実だと思っているのか？その年に大災害を起こしたのは賢者だった。フリガは最初に倒れた人に違いない。それがストーリーの中でフレイヤがいつも私たちに矛盾している理由。白クジラ島にいたのは変だった。賢者が欲しいのはナミシスだ。なぜフリガはシャゾがサリーを呼び起こすのを助けたの？もし本当に忠実ならサリーの意識を直接抹殺すべきではないだろうか。幻冬のストーリーはあなたが思っているよりはるかに面白いかもしれません。賢者はそれを知らないのか？彼は知っている。ワルキリーは命令を聞かない。フリッカーは小さな動きをした。イシスは破壊を殺すのが好きだ。ヒルは改造で少し子供っぽい。3回目のバックトラックの起動に気づきました。賢者殿の後ろから。これは悪役でもかなり炸裂しています。部下は先に撤退する。ボス終わりに来てください。ただの分身だけど。まだとんでもない。賢者殿の命令はすぐに撤退することです。部下は少し力がある。賢者はなぜ落ちるのか。はい、少し展開しました。ストーリーに戻りましょう。ブレビルの通信を受けた後、私たちは休まずに駆けつけた。ちょうど幻冬の起動に間に合いました。ブレビルはまだ故障の原因を探している。ここの故障は本当に故障したことに注意してください。このことが起こる前に。エヴァンズの通信は時空を超えてきました。これが何を意味するのか理解してください。これは大災害後初めて活性化された元の塔です。だから通信は大丈夫です。問題なのは原子炉の許可です。しかし原子炉は直感的に見ることができます。だから活性化していないのは活性化していない。そしてナミシスの反応から見ると、この時彼女はブロワと話すことができた。奪われることはありませんでした。他の操作に問題がなければ元能原子炉自体のせいではないでしょうか。だから私の推理をエヴァンスに送ってブレビルの活動経費を削減できるのではないでしょうか。この時も全ての原子炉が起動したことが分かりました。許可が必要なんだ。グソトスの許可も必要だ。元はエイリアンのハンマーだった。元能原子炉も自称システムも外星文明のものです。人間は原理を理解することができる。私も彼らが頑張ったと思います。次にブレビルは何度か試してみました。やっと活性化したプログレスバーが動き始めました。これまでの通信は正常でした。急にプログレスバーが詰まった。確かに途中で通信が異常な時はプロセスが停止していなかったので原子炉が一時的に引き継がれたと思う理由があるとエヴァンス氏に聞いてみましょう。これは通信異常です。ナミシスが手を出すタイミングでもある。でも彼女が何をしたのかはまだわからない。そしてプログレスバーが動き始めました。活性化が成功するまで。つまりこの期間は原子炉には2つの状況があるかもしれません。1つは2回許可されました。通信に異常があったジナミシスに許可された。通信が回復してまたグソドスに許可された。これはストーリーの一時的な接収に合っています。もう1つはナミシーズが先に許可したことだ。通信が異常なジナミシスは原子炉を接収した。次のプログレスバーは活性化するまでナミシスが作ったものだ。しかしこの結果はハイガルドが信頼できないということです。自分が活性化していないことを知った後、操作に人を行かせるだけだなんて緊急停止はありませんでした。これは極めて無責任だ。もし事故が起こったら全9域が副操されなければならない。風は最初の推測に傾いています。ナミシスもグソトスも原子炉を許可した。ナミシスが裏口を残したことに相当する。これはまた50年前にナミシスが現れたのが何のためなのか気になります。幻冬は大災害前に活性化されていました。グソトスは権限を持っているということです。ネイさんにも権限がある。グソトスを止めに来たのか。ゲソトスは一族の反逆者の天才のように聞こえる。そして人間が幻の塔を建てるのを助けます。民族の中には人間を助けることに反対する人がいます。ネメシスは彼を止めるために送られた。しかしグソトスが敗北して監禁されたのは敵ではない。賢者に救われた。そして雪蔵は今までサリーと改造してきた。妥当な終戦大劇。ついでに申し上げますが、エヴァンズ派の思考者、もうすぐ私たちに会います。これは空挺の限定アップになるでしょう。魔法の塔復活。次は運が悪い時だ。寒さはもちろん原玉遺跡を討伐しようとしています。これで難問を晒すことができます。しかしタマさんはしばらく指示しなかった。
タマさんに許してもらいたいそうだが、ゲタ州の原玉遺跡は特殊なので、少し油断すると深刻な結果になる。姫玉と南音の関係は獅子舞です。前のビデオで風も推測しました。彼女たちの理念は不和だ。ではタマさんは一体南音反乱をどう思っているのだろうか。それで風ちゃんは9域に着いたばかりの時、姫玉は南音を評価し、さっきの戦いで現れた敵のリーダー南音は、彼女が不運な方を選んだのは、間違いなく9域の裏切り者であり、9域は決して許すことはできない。あらゆる手段を尽くして、彼女の行動を制止し、彼女の損害を最小限にしていく。南音の手段は変化が計り知れず、多くの人の力を集めて共同で対応するのが最も安全だ。玉三面には難色があるにもかかわらず、しかし、ミスター中黒ビーンは自ら推薦した。9域のより安定した明日を得るために、この危険は冒す価値がある。両州の主が同時に発言する。おまけに玉さんも耐えられない。同意するしかない。サリーと執行者も討伐隊に編入した。執行者、サリーさん、あなたたちも参加して協力してほしいのですが、それだけではないと思いますか？南音を評価する際に、南は暗い側を選んだと言った。しかも敵のリーダーだ。彼女は不運と人間を平等な相手だと思っていることがわかる。怪物として見るのではなく、タマさんが知っている秘密は明らかに我々よりずっと多い。後になってわざわざお礼を言ってくれた。それからタバコを探して今日を問いました。ここの遺跡モデルは前のビデオで分析しました。余計なことは言わない。援助術の時間。前にも解析があります。土豪の問題についてお話しします。軍の遺跡が危険だと知っています。九死に一生を得て、4人の主事様と何度も相談した結果、エリートの生きを率いて遺跡探索に出かけた。この言葉がおかしいと感じませんか？9域の全ての上層部を集中させる。一番危険な場所に行きます。そしてやはり断滅しました。これはチームメイトを連れて罠に飛び込むのとどんな違いがありますか？しかも全部送り込まれた。当時は会議を繰り返して4英種を説得しに来たんですよね。当時唯一計画に参加していなかったのは残った姫玉だった。その後9域指導部全体が姫玉一手で抜擢されました。ここまで行ってもちょっと事故があった。嵐がベラから帰ってこなかったら、朱雀の位を継ぐ会はヒーローです。耳の台頭がなければ、清流の位は傀儡になる。白虎の位と同じように明確な候補があります。玄武だけが息を超えてきた名犬に取られた。こんなに多くの事故がなければ、次の4人は誰でしょうか？最後は暗闇との戦いです。この点はこれまでの解析で分析されている。これで週のストーリーは全て解読されました。わからないことがあったらこの3期のビデオを全部見てみてください。また風は伝統の全本線のストーリーを再整理しました。PV コンテンツとカラー卵が入っています。ストーリーが好きな萌えシーンやストーリーを振り返りたいベテランプレイヤー。お晩へようこそ。はい、今期はこれで終わります。風に注目して違う幻の